前回のあらすじ。前回、敗北の責任を全て負わされたロボットが船を降ろされてしまう。代わりに加入したのは個性のないイケメン。ロボットの代わりが務まるかと不安だったが、チームの穴をきれいに埋めて大活躍するイケメン。ロボットに挽回する機会は訪れるのか。はい。ネタバレすると今後一切ロボットは出てきません。だって脆い上に魔法を装備できないんだもの。やっていけないよ。で、今は幽霊船を素手で殴り壊してるところですね。アンデッドは HP1 しかない。素手は HP 貫通1ダメージが合わさって想像するとシュールな光景になってしまった。そんなこんなで幽霊船を30体ぐらい買ったところ、レアドロップであるメガマランダオールを入手。ドラゴンさん専用装備、全体ランダム15万ダメージ。こんだけ強化すればそろそろ十分でしょう。いい加減に中ボスである、なんつったっけ、パプテマスシロッコ。ああそうだ、監視者パノプティコアね。そいつを倒しに行きましょう。そういえばパノスさんを倒す時にはこの剣使えよって言われてた伝説の剣があったな。じゃあ日本人装備しろ。多分何か効果あるだろ。パノスさんはバトル番号 FE か。普通に目の前にいるな。もうちょっとそれらしい場所で鎮座してなさいよ。それじゃあ勝負。傀儡のエバレスクンオッスオッス。パノスさんがいないな。とりあえず伝説の剣で殴ってみますか。本来は1ダメージしか与えないらしいけど。お、37万ダメージ与えた。すごいけどそれだけかい。闇の衣を剥がすみたいな特殊効果はないのかい。ちょっと残念。エバレス君の攻撃、猫に6万ダメージ、 HP 露出。じゃあどうせこいつを倒したらパノスさんが出てくるだろうし、じっくり回復してから倒すとしましょう。よし、じゃあ死ね。お、眩しい。なんだ、どういう見た目の敵なんだこれ。雷雲の塊から光が見え隠れしてる。まあいいや、メガマランダオールを食らいな。魔法反射なんて気にしねえわ。おっと、全体 HP 貫通ダメージ食らっちゃったよ。 HP 満タンの時に攻撃力倍が切れちゃったな。まあ役に立たないした2人は回復に回って上の2体でコンスタントに満ダメージを出していきましょう。8000魔法ダメージだと本当の魔法を見せてやるよ。ドラゴンさん、おお。パノスさんの下半身撃破。弱いぞこいつ。やる気あんのか。一応魔法反射を張りつつ、あとは適当に殴りまくって終わりだな。うわぁ、やめろやめろ。目が痛くなっちゃうでしょ。仏棒、魔棒、HP すべてにダメージを受けて日本人は死亡。全く貧弱なんだから、まあこれで勝ちだな。お疲れちゃん。戦いは終わった。エバレスは最後に言った。探し物はここにはなかった。何もなかった。と、そしてお前たちは何かを見つけたのか。と。途中からうすうす感づいてはいたけど、パノスさん中ボスじゃなかったんかい。ラスボスが91階にいるなよ。じゃあクリアするだけなら数時間前に達成可能だったのか。なんか損した気分だ。あ、丸ボタン押したらすっげー速くなるぞ。このスタッフロール、考えも何もないけど飛ばしちゃおう。
お疲れ様でしたってね。しかしこのままでは終われんだろう。探索を続けるぞ。あ、ここからそのまま続くのね。操られててちょっと哲学的なこと言ってたエバレス君も戦闘不能状態で倒れてるな。じゃあエバレス君、これからは2代目イケメンとして頑張ってほしい。専用装備は持たないものの、全体的にステータスが高いわ。このゲームにはまだやり込み要素があるんですけど、まずは問題の答えをゴリゴリ攻略見るぞ。まずはこれ、数字の1から7は1週間を表していて、1週間の秒数は60万4800秒だからそれが答えだってさ。わかるかい？ 60万4800秒だから60回の南48の東00。裏で入手しておいたテレポーテーションが今こそ役立つとき、座標を指定したらそこに飛べるようになりました。入手したのはドラゴンさんの専用装備、竜のひげ。今まで魔法しか使えなかったドラゴンさん念願の物理武器、竜のひげって何なんだろうね。中華系の刀にありそうなネーミングだけど。次の問題はこれなんですけど、解き方がですね、驚かないで聞いてくださいね。アメフトのスーパーボールという大会の1995年から2021年の優勝チームの得点数ですってよ。怒るぞ。私は最初っから真面目に向き合ってなかったからダメージは少ないけど、この問題を真面目に解こうと何時間も頑張ったプレイヤーはブチ切れるんじゃない。大丈夫。私だったら切れるけど。そんなことを思いつつ入手したこの武器の性能は、日本人専用武器。敵全体に1から10万のランダム HP 貫通ダメージ。これはさすがに強いな。これが最後の問題で、これもすごいですよ。映画「未知との遭遇」で宇宙人から送られてきたメッセージがそのまま答えらしいです。映画カルトクイズなんよ。それはこういうのであんまり現実の雑学を答えにするのはどうなんだろうなとちょっと思っちゃいますね。まあ攻略見ずに解くことを想定してないのかもしれませんが。で、手に入れた武器は汎用武器ジャベリン。敵全体に全体物理37万5000ダメージを与えるという狂った武器。しかし重さも異常で、全ての装備を外しても装備できません。とまあ、こんな感じですね。ちなみにこれらの装備は、私が普通に倒せる敵のレアドロップでも落ちます。なので、問題の攻略を見るのは時短にしかなっていないはず。バランスブレイクはしていないと思う。この装備で誰を倒すのかって話ですけど、バトル番号 FF の敵、無限ってやつがいるんですよね。こいつがおそらく裏のラスボス。こいつを倒して大団円と行こうじゃないか。まず、猫、お前には装備ポイント上限アップのドーピングをしてもらう。飲みまくれお前。で、装備上限が255になったので、重さ250のジャベリンと初期防具を装備。最終決戦兵器と化してくれ、猫。じゃあ準備もできたし裏ボスと戦いましょ。99回を頑張って探し回ったら普通にいましたんで。こいつが裏ボス、無限のマークとなんかすごそうなエフェクト。早速全体魔法12万ダメージを食らって、全員の魔法が粉々に。危ない危ない。全員の魔法を回復させて、と。ここで自分の武器を表示しますと、こんな感じ。HP 満タンの時に攻撃力倍が効いてますね。猫が異常に強くて、他は似たり寄ったりかな。しかし、いくら猫が75万ダメージを出せるとはいえ、上の無限くんは防御256万の HP256 万。下に至っては HP512 万。バカすぎるだろ。これを削り切るとなると、猫が11回攻撃しなければならない。その間に HP にダメージを受けると攻撃力半減。これは厳しすぎるぞ。さっきからぴったり12万6225ダメージを食らうな。2の何乗とかかと思ったけど違うし、何回割れのある数字なのかしら。
無限ダメージ。ガードできたってことは即死か何かだったのか。おっと、全体 HP 貫通ダメージ。下2人が死亡。この状況よく起こるな。その後回復の手が回らないまま全体攻撃を食らい続けて、一人残された猫のターン。もうこんなの勝てるわけないだろ。逃げ成功するんだ。大魔王からは逃げられないものかと思ってたよ。あそこまで HP が高いとは。32万ダメのジャベリンさえあればなんとかなると思ったが、ちょっと見通しが甘かったな。装備を見直そう。アクセサリー枠にはクリティカル率を上げるものがありまして、猫にさらなるドーピングを施し、クリティカル 25% アクセサリーを装備。他のキャラは12万ダメージ食らうんじゃ相変わらず防具の意味がないし、速度が上がる防具と回避率アクセサリーで延命するぞ。猫が攻撃して猫以外はひたすら回復しよう。魔法反射かけて暇なイケメンは銃を撃って、ナイス無駄行動。即死は効かん。さて猫のターン。25% クリティカルよろしく。下の無限に150万ダメージ。いいぞ。そして魔法反射で30万ぐらい跳ね返す。あとはこれを繰り返せば勝てるはず。とにかく猫の攻撃の手を止めなければ。おっと、イケメンが貫通で死んだか。しゃあないしゃあない。ランダムレシオ。手技12ダメージしか食らわんな。割合ダメージなんだろうな。そんな技があったら防具軽視が加速しちゃうぞ。これで上さんと中さんは撃破。あとは下さんだけだ。これで終わりじゃい。死ねえ。何もないままエンディングだ。あっけないな。それじゃあ考えもクソもないけど、完走した感想をつらつら語っていこうかな。ちょっと言いたいことも多いし。まずね、グラフィックとか BGM とか UI とかのゲームの外装部分に関しては全く不満がないです。イベントが数字で表記されてるってのも違和感なかったですね。しかし、ゲームの内容部分に関してはね、私が悪かった部分もあったんだけど、想像と全然違った。武骨な見た目と FF バトルデザイナーが主導って点、それと発売前の情報を見る限り、斬新な戦闘システムを味わい尽くすようなゲームだと思って買ったんですけど、戦闘に関してはね、マジで考えることが全くない。基本的に HP と防御が減ってなかったら殴る、減ってたら回復アビリティを使うだけ。これはマジの話です。戦闘の流れは常にフラットだから、まあ正直戦闘はつまらなかったですね。丸ボタンをひたすら連打するだけの戦闘も多かったです。戦闘速度4倍速にしてプレイしてたけど、戦闘速度64倍速と演出カットの設定を追加してほしいね。そんな感じで戦闘はこのゲームのメインじゃなかったんですよね。じゃあ何がメインだったかっていうと、マップ探索。こっちは意外と面白かったところもあった。モンスターの情報を探してドロップアイテムを確認して、良さそうな装備を落とすのならそのモンスターに合わせた装備をしてって感じで、マクロ的なマネージメントはちょっと楽しかったですね。しかしそのちょっと楽しいマップ探索も後半のフロア全体が隠し通路の先に有用なアビリティとか、フロアを全部歩かないとアビリティポイントが増えないなどの要素でなかなか台無し。
このゲームは結局40時間プレイしたんですけど、この先には何があるんだろうとワクワクしながら初見の地域を探索したのは8時間ぐらいかな。他は16時間マップを埋めて16時間レアドロップ稼ぎをしてましたね。私は戦闘やリソース管理がメインで、それ以外の要素がかなり削られているローグライクやノンフィールド RPG が大好きなんですけど、このゲームは全くの逆でしたね。戦闘は添え物で歩き回るのが大事と、かなり愚痴っぽくなっちゃいましたけど、人を選ぶだけでこのゲームが大好きな人もいると思います。私の好みとは全くの逆だったってだけなので、ちゃんと事前情報を調べてなかった私が悪いのだ。あと、こういう尖りまくったゲームをスクエニが出したっていうのはかなりワクワクする話ですね。いつか私好みのゲームも出してほしいものだ。といったところで今回はこの辺りでお疲れした。次回からはメガテンゴを実況します。